焚き火は広葉樹と針葉樹、どっちがいい？キャンプで焚き火をするとき、どんな薪を使えばいいか迷った経験はありませんか？実は木の種類によって焚き火の質が大きく変わってくるんです。針葉樹は松や杉、ヒノキなど、広葉樹は奈良やクヌギ、ケヤキなどが代表的です。針葉樹は火がつきやすく、パチパチと派手な炎を上げます。しかし、樹脂が含まれているため、煙が出やすい特徴があります。一方、広葉樹は火付きは悪いものの、一旦火がつくと長時間安定して燃え続けます。煙も少なく、調理にも最適です。はじめは針葉樹の細い枝で火を起こし、本格的な火力は広葉樹で維持する。これが、長い時間焚き火を楽しめる、ベストな選択肢だと思います。あなたはどっち派ですか？コメント欄で教えてください。